こんにちは。どもどもどもー。今日はね、田山さきったよ。今回はね、県外の人がもしね、11月に紅葉見さね、岩手さ来ることがあったら、ぜひともね、ここまで足を伸ばして食ってほすうなと思ってね、今回はね、ちょっと小寸語で喋ってみっかなと思ってだ。え？なまってだ？いやいやいや、こりゃ俺の小寸語だよ。この282号をね、秋田の方さ、ずずいっと向かってって、高速くぐればね、ああ、ほら見えてきた。田山ドライブイン。ね、今年もね、11月1日から、例のものは始まったぞよ。それでは、アイドガン。アイドガンもは、小寸語だべ。へへさてと、例のものはどこだ。あーいだいだ、つのこラーメンね。今年も始まったよ。さすが人気だね。ほぼ満席、全員つのこラーメン。お願いします。つのこラーメン、はい、お願いしますが。はーい。てってて、つたよつたよつたよ、つのこまみれ。ほら、ドラドラドラ、つのこまみれ。あ、とろみもいいだ。いただきます。うん、ますぎでね、つのごで歯、理性も何もぶっ飛んじまった。あ、もどもどおらあったんなかった。へへ、麺は細麺だね。塩漬けにしてんだべーどもね、塩加減もいいな。なんだこのツノゴは。なんのだけだが、こうではねえどもね、みんなうんめ。でもあれだね、オリだの、そんなな多い感じだね。はい、ということでね、行ってつましたよ、田山ドライブインさん。いやー、岩手はいいな。山の幸、海の幸、季節によってね、こんな美味しい食材がね、いっぱいです。こちらのね、つのこラーメンは、お出汁はもちろんつのこ、ひのこね。なんかね、スープはね、麺つゆに近いような感じだね。あとはこのキノコを塩漬けにしたこの塩味もあってね、何もかにもうめえ。若干ね、ツノコのとろみもね、あって、こでられねえ一杯でした。今年はね、なんだかあんまりキノコは取れてねえらすから、早めにいがねえばね、なくなっちゃうよ。これはね、絶対味わった方がいい。ということでね、11月の岩手の一押しったらね、これすかながんべーずことで、まだね、紅葉も今始まんたいの方は
見事だから、ぜひぜひ愛度完成ということで、今回は田山ドライブインさんのねきのこラーメン紹介しました。季節限定ではありますが岩手名物ですよ。ありがとうね。まだつまーす。岩手ふるさとよ、優しい国だよ。雨も風もな、人情もまろいよ。てがへばねー。バイバイ。